メルカリ、初心者でも月10万達成、仕入れから販売、1分解説。メルカリで不要品売ってるなら仕事にしないともったいない。仕入れ前のリサーチはいりません。初心者が再現性高く結果出すなら、プロの目利き商品を利用して、売れるまでの流れはこちら。1、スマホから注文。2、届いたら開封。3、相場より少し高めで出品。4、24時間おきに100円値下げ。5、売れたら梱包して発送。リサーチなしで仕入れて実際に売れた商品はこちら。仕入れが楽だから出品と販売に集中できる。睡眠時間5時間半だった限界ワンオペ主婦の私ですら半年で月10万達成してる。再現性高すぎ。隙間時間活かすならこれ一択。これで値上げの波も怖くない。一緒に頑張ろう。